病院としては君を警察に突き出さなければいけない。それが嫌なら今すぐ出て行ってくれ。そうすれば私も君を見逃そう。ありもしない罪をでっち上げられた俺は病院長に実質解雇通告をされた。彼の息子である同僚を咎めたらこのざまだ。クビだなんて情けないな。でも俺に余計な口出しをするからそうなるんです。これに懲りたらこれからは自分の立場をわきまえて生きてくださいね。身の程知らずの雑魚さん。そんなことを病院長の息子に言われ病院を去った俺。しかしこの出来事が俺と病院の運命を揺るがす大事件の幕開けとなるとはまだ誰も知らなかった。俺の名前は金森健。大学病院に勤める外科医だ。医師になって10年ほどになるが、手術中に一度見た患者さんの状態を忘れることがない性質のため、ちょっとした異変に気づくことができる。そのためイレギュラーを起こすこともなく、成功率は病院始まって以来最も高いそうだ。しかしそんな俺の存在をよく思わない医師が身近にいた。町周平という同じ外科の先生。俺と同年齢で腕も愛想もいい人気の先生だ。しかし彼の本性を知っている人間も少なくはない。金森先生、午後の外来終わりに出てもらえませんか。今日は午前診療で帰宅予定だったので帰り支度をしていると突然そんなことを言われた。直前に交代なんて町先生の担当患者さんが戸惑ってしまうだろう。何か急用でもあったのかと理由を尋ねてみると顔をしかめられた。別にいいでしょう、理由なんて。とにかくよろしくお願いしますね。ちょっと。結局理由不明のまま町先生は帰宅してしまった。患者さんたちには町先生は突然体調を崩されてと言い訳するしかなく罪悪感に見舞われた。数時間後、夕方出勤の看護師が普段よりおしゃれな格好をしていることに気づき、他の看護師が何事かと詰め寄る。実は今日町先生とランチだったんです。だから。なるほどと納得する看護師たち。俺は呆れてしまった。彼女とのランチのために町先生は午後の外来をボイコットしたのか。俺は翌日患者さんたちに迷惑をかけたこととランチのことを問いただした。町先生は面倒そうな顔をしたが素直に認めた。看護師さんとのコミュニケーションも大事ですが、まずは患者さんのことを第一に考えてもらわないと。うるさいな。俺に口出しするんですか。俺は院長の息子だってこと忘れてます。そう、彼はここの病院長の一人息子だ。だからなんだ。彼自身が院長であるわけではないし、患者さんを放っていい理由にはならない。分かっています。だからこそ誰よりも真摯に患者さんと向き合わなくてはいけないのでは。院長でもないくせに偉そうな態度を取らない方がいいですよ。医師として当然のことを言っているだけです。本当にめんどくさいな。町先生はブツブツつぶやき、話の途中にもかかわらず部屋を出て行ってしまった。その日俺は院長室に呼び出された。院長は資料の束を俺に突きつける。君が病院の金を横領しているという証拠が見つかった。予想の範疇を超えた報告に頭の中が真っ白になる。もちろんそんなことをした覚えがないし、横領が行われていたことも知らない。何かの間違いではありませんか。身に覚えがありません。白々しい。証拠はすべて出揃っているんだ。君がうちの方針に不満を持っていると聞いてね、いろいろ調査したんだよ。方針に不満？
そんな話一度も。次期院長の町先生に意見したんだろ。そこでようやく分かった。町先生は俺が邪魔で院長に告げ口をしたのだ。とても残念だが、病院としては君を警察に突き出さなければいけない。それが嫌なら今すぐ出て行ってくれ。そうすれば私も君を見逃そう。見逃そうなんて言っているが、ありもしない証拠を警察に調べられてボロが出たら困るから、慈悲を見せるふりをして俺をこっそり追い出すつもりなのだろう。俺としては警察に入ってもらってもいいが、患者さんに迷惑がかかるし、何より今を乗り切ってもまた似たようなことが起こるだろう。それならば縁を切ってしまった方がいい。そう思って俺は病院を辞めることを選んだ。院長室を出ると町先生が部屋の前に立っていた。嬉しそうに笑って俺の肩を叩く。首だなんて情けないな。でも俺に余計な口出しをするからそうなるんです。これに懲りたらこれからは自分の立場をわきまえて生きてくださいね。身の程知らずの雑魚さん。病気の人を助けるための医師に立場の上下なんてあるのだろうか。権力の使い方を覚えてしまった彼に医師の使命を解いてももう意味がないのだろう。俺は彼との対話を諦め、患者さんの引き継ぎ準備に取り掛かるのだった。後日、他の医師や看護師に惜しまれながら退職した俺は、医師の在り方がよくわからなくなっていた。結局はお金と権力が全てで、患者さんは金稼ぎの道具としか思っていない医師が他にもいるのだろうか。どうしてそんな人が力を持ってしまっているのだろう。いや、力を持ってしまったから権力にすがる人間になったのかもしれない。これから俺はどうあるべきか。また病院で働いても町先生や院長のような人がいたら、そう思うと将来について考えたくなくなってしまった。こんなことではいけない。俺は気持ちを切り替えるためにこの時間を使って旅行をすることにした。有名な滝が観光名所になっている山奥の村に俺は訪れていた。観光シーズンは過ぎているので人はまばらで、駐車場にも随分と空きがある。観光案内所に車を止め、パンフレットや近辺の地図をもらうため施設に入る。きれいな建物で空調も効いており、休憩にもちょうど良さそうだ。パンフレット置き場で目当てのものを探していると、女性に話しかけられた。どちらに向かわれるご予定ですか？ニコニコと初対面の俺にも屈託のない笑顔を向けてくれる女性は、俺が知らない女優なのかと思った。何かの撮影かと思ったが、胸元にはまちづくり委員会木村と書かれたネームプレートが下がっている。どうやらここの職員のようだ。滝と洞窟を見に。そうなんですね。お車ですか？あ、はい。でしたらこちらのルートを通っていただくと無料の駐車場がございますので。患者さんや看護師以外の女性と話すのは久々で変に緊張してしまう。それも彼女があまりにも綺麗な人だからだろう。この観光案内所に来た人は皆びっくりするに違いない。一通りの説明を受け、滝を見に行く。幸いにも他に人はおらず、涼しい風と冷たい水飛沫を浴び、心も体も十分に休息が取れた。宿に行く前に観光案内所に寄って礼を言いに行こうと思った。とても素敵な場所だったと感想を伝える相手が欲しかったのかもしれない。先ほどと同じところに車を止め、中に入る。すると数時間前とは施設内の状況が一変していた。あんずちゃん、どうしたの？過呼吸かも。誰かビニール袋。どうやら誰かの具合が悪いらしい。医師として近づかずにいられなかった。大丈夫ですか？どうかされましたか？
あなたは？観光客ですが、医師免許を持っています。なんだって、じゃあ早くこっちに。俺の発言に周囲の人が俺を輪の中心へと押し出す。苦しそうに伏せているのは笑顔の素敵なあの女性だった。突然苦しみ出して倒れ込んだそうだ。俺は話すことができない彼女の様子を確認し、脈を測る。処置をしないと危険かもしれません。この近くに病院はありますか？診療所なら。そちらで十分です。俺が運びますので診療所に連絡してください。それと彼女が倒れた時の状況に詳しい方は同行をお願いします。救急外来なんて日常茶飯事だった俺は久々の緊急事態でも冷静でいられた。運転をしながら聞いた話によると、彼女には持病があるらしく、空気のいいこの場所から出ずに暮らしているそうだ。丹波診療所と看板のかかった病院に運び込み、院長の丹波さんと話をつけて2人で彼女に処置を施す。幸いにも診療所にしては機器が充実しており、彼女の発作はほどなくして収まった。君の判断力と処置の速さには驚いたよ。医師免許を持っていると聞いたが、今はどこに勤めているんだい？白髪混じりの気の良さそうな人だった。俺が病院勤めをやめたことを説明すると、丹波先生は俺の顔をまじまじと見つめた。あんた、金森先生じゃないか？え、ご存知なのですか？もちろん、学会にも行ったし、論文も読ませてもらったよ。いや、あんたのような有名人に会えるとは。恐縮です。頭を下げると、院長は俺に家族はいるのかと聞いた。まだ未婚だと答えると、ぜひここで働かないかと言ってくれたのだ。願ってもいない提案に、俺は飛び上がりそうになった。大きな病院ではなく、いずれは診療所で働いてみたいと常々考えていたのである。それに、こんなに素敵な土地で働けるのなら、ありがたいことこの上ない。俺は二つ返事で了承し、丹波院長が住居を用意してくれると約束してくれた。その時、診療所の扉を慌てて開ける人がいた。先生、案図は？ああ、木村さん、もう大丈夫ですよ。偶然居合わせた彼のおかげです。丹波院長はその男性に俺を紹介してくれた。彼女の父親であり、この村の村長なのだそうだ。この度は案図を助けていただき本当にありがとうございました。いえ、偶然その場にいられてよかったです。木村さんは俺の手を握りながら、彼女杏さんの話をしてくれた。幼い頃より大病を患っており、残念ながら治療法は見つかっていないのだという。今できることは症状の緩和のみ。大病院でどうにもならないのなら、せめてストレスの少ない場所で生活を。ということで、生まれ育ったこの土地でのんびりと暮らしているそうだ。診療所に機器が揃っていたのは、村長が杏さんのために購入し、何かあった時にと置いてもらっていたから、杏さんは愛されているんだなと微笑ましく思った。落ち着いた杏さんに、今現在苦しいところはないかと尋ね、念のため今日は入院してもらうことにした。本当にありがとうございました。いえ、俺もあなたにお礼を言わなければいけないんです。滝、とても綺麗でした。久々に心を落ち着けることができましたよ。そうですか。よかったです。杏さん、一度大きな病院で検査を受けませんか？お父様から一番最近の大きな検査は5年前と聞きました。症状が悪化しているかもしれませんし、今ならもっと軽くする方法も。もういいんです。俺の提案に杏さんは力なく首を横に振る。これ以上父にお金を使わせたくありません。どうせこの病気が治らないのなら、無理に延命しても父の負担になるだけですから。
そんなこと言わないでください。お父様は杏さんに生きてほしいんです。でも生きられないことが分かっていて、そんなの苦しいじゃないですか。杏さん、たとえ短い時しか生きられなくても、あなたには幸せでいてほしい。そう思っているから、少しでも長く生きてほしいと俺は思います。幸せ、そんなもの叶いませんよ。病気だから幸せになれないなんて、そんな決まりはありません。一日でも長く生きて、素敵なものを見て、美味しいものを食べて、心を動かされる。そうあってほしいと、お父様だけでなくみんなが思っています。幸せになるために、あなたは生きるべきなんです。俺たちの間に沈黙が流れる。彼女を追い詰めたいわけではないので、慌てて付け加えた。すみません、押し付けがましいことを。いえ、生きるべきだなんて今まで言ってくれる人いませんでした。生きてなんて直接的な言葉をどこか避けられているように感じて。口にすることで不吉だと感じる方もいらっしゃいますからね。でも俺は医師として言えます。あなたに生きてほしい。そのために何でもしますから。ありがとうございます。杏さんは笑ってくれた。初めて会った時とは違う寂しい笑顔だけど、悲しいものには見えなかった。それから俺は杏さんの病気について調べた。俺もにわかに耳にしたことのある程度で、希少疾患であることから十分な治療法の検討がされていない。海外ではいくつか症例を見つけることができたが、詳しい情報は得られず難航していた。村への引っ越しを済ませた俺は、休みの日には医師仲間や恩師に連絡を取り、情報収集に奔走する日々。たまに症状緩和に効く薬を飲んでもらったり、検査の日を増やすことで突発的な発作が起こることはなくなった。以前は 2,3 ヶ月に一度は息苦しくなっていたそうだが、頻度が分かりやすく減ったという。俺は日頃のお礼として、まだ行ったことのない観光名所や地域の人しか知らない絶景スポットを案内してもらっていた。さすが案内所に勤めているだけあって、杏さんの説明はとても分かりやすい。無理をしないで出かけることがこんなに楽しいなんて、本当に金森先生には感謝しています。ね、生きているといいことがあるでしょ。はい、本当に。展望台から遠くに見える海を見下ろしていると、ふと隣から視線を感じた。杏さんが俺の方を見ている。どうしました？いえ、何でもありません。赤面し、うつむく杏さん。何か顔についていたのだろうかと手で触れてみたがよくわからなかった。病気が治ったわけではないが、心が元気になっていく杏さんはますます笑顔が眩しくなっていった。ちょっとしたことでも笑ってくれて、優しく微笑む姿に、村のお年寄りたちはこれまでより一層杏さんを可愛がった。それもこれも金森先生のおかげだと村長に言われ、医師として嬉しくなる。患者さんの健康は俺たちにとって何よりも嬉しい報酬だ。そんな俺は最近杏さんを見ていると心が苦しくなっていた。最初は美人な人、綺麗な人と憧れの対象として見ていたのだが、近くで接するうちに恋愛感情が芽生えてきたのだ。彼女は俺をどう見ているのだろうか。少なくとも嫌ってはいないと思う。むしろ時折俺を見ている気がして、うぬぼれかもしれないが同じ気持ちかもしれない。俺は杏さんを病院から自宅に送り届けるときに告白しようと決めた。緊張が伝わっているのか、車の中は張り詰めた空気になっている。そういえば村長さん、今日は杏さんに早く帰ってくるように言っていましたよね。何かあるんですか？適当な話題から始めると、途端に暗い表情になる杏さん。今日は来客があるので。そうなんですね。
会いたくない人なのだろうか。重いため息を吐いている。家に到着し、車から降りたところでようやく勇気を振り絞ることにした。帰る前に一つお伝えしたいことが。すると俺の言葉を制するようにアンズさんは続けた。私も言いたいことがあるんです。金森先生、私のことどうか忘れてください。え？せいたように言われ、時が止まる。忘れてってどういうことですか？まさか。大丈夫。生きることを諦めたわけじゃありません。でももうすぐ会えなくなるんです。言っている意味がわからない。遠くに引っ越すのだろうか。であれば彼女の門出を祝うべきだろう。しかし忘れてと言われる理由が不明だ。そうでしたか。でも忘れるなんてできません。俺にとってあなたは大切な。ちょっと人の婚約者を口説かないでいただけますかね。突然背後から声をかけられ、振り返る。思わぬ人物に俺も、そして相手も驚いた。あれ？金森先生じゃないですか。町先生、それに町院長。そこにいたのは前に勤めていた病院で俺を首に追いやった親子だった。どうしてここに？それはこちらのセリフですよ。アンズにちょっかいかけているのがまさかあなただなんて。アンズさんを呼び捨てにするなんて。それに先ほどの婚約者という言葉、まさか彼は。アンズは俺の言い名付けなんです。分かったらさっさと聞いてください。アンズさんが町先生の言い名付け。その事実に打ちのめされた俺はショックのあまり何も言い返せず、言われた通りその場を去るしかなかった。翌日わざわざ俺の出勤の時間を狙って町先生がやってきた。こんなボロボロの診療所で働いているんですか。落ちぶれましたね。誰のせいだと言いたかったが、それよりも診療所をバカにされたことに腹が立った。ここは村の人にとって大事な場所なんです。へえ、まあそれももって1年というところが。どういう意味ですか。町先生はニヤニヤと笑って言った。俺がアンズと結婚したらこの村のほとんどの土地は俺のもの。なんせ村長の息子になるんだから。そうすればここにでかいリゾートホテルを建てようと思っています。おんぼろな建物は軒並み潰してやりますよ。そんな。そういえば昨日アンズに言い寄ろうとしてましたよね。自分が彼女にふさわしいとでも。そう言われて俺は思い出した。アンズさんがいつから彼の言い名付けなのかはわからないが、俺が病院に勤めていた頃、彼はよく女性とデートしていたように思う。あれは何だったのだろうか。町先生は以前複数の女性と親しげでしたよね。ああ、もちろん今だってあっちに帰ればいくらでも相手はいますよ。自慢げに言う彼の言葉が信じられない。相手がいる？じゃあアンズさんのことはご結婚されるんでしょ。あんな田舎臭い女、土地の権利のために結婚するだけに決まってるでしょ。聞いたところ病弱らしいし、都合がいいったらないですよ。俺は危うく怒りに任せて飛びかかるところだった。ここで殴りつけたら俺の面倒を見てくれている丹波院長に申し訳が立たないし、村の人たちからの信用も失う。猶予があるうちに次の転職先でも考えておいてください。俺に関わるとろくなことがないですね。そう言って笑いながら去っていく背中を俺は歯を食いしばって見つめるしかなかった。周平さんが結納の打ち合わせのためにうちに来て以来、私は金森先生と会っていない。診療所へ行っても村のどこにいても元から彼なんていなかったんじゃないかと思ってしまうほどに面影がない。丹波先生は数日休暇を取っていると言ってくれたから、そのうち帰ってくると思うけれど、どうしても心配だ。このまま戻ってこないんじゃないかと何度か思ってしまう。原因はもちろん私にある。
周平さんという言い名付けがいながら、金森先生に思わせぶりな態度をとってしまった。そして彼が思いを告げようとしてくれたのに、忘れてなんて言ってしまったから。私に愛想を尽かして村から出て行ってしまったんじゃないか。もう私の顔なんて見たくないんじゃと、そう考えてしまう。周平さんを紹介された時、自分はもうすぐ消えてしまうから、誰と結婚してもいいと思っていた。彼の家は裕福だから、お父さんがきっと助かる。病に倒れる私よりお父さんに楽な暮らしをさせてあげられるなら。そう思って彼との婚約を簡単に承諾した。周平さんが私ではなく村長の娘という肩書きしか欲していないことは分かっている。それでもよかった。お母さんを早くに亡くし、男で一つで育ててくれたお父さんに恩返しができるなら、自分の気持ちなんてどうでもよかったし、生きることに執着もしなかった。でも金森先生と出会って、自分も幸せになっていいのかなと思うようになった。数日前に思い切ってお父さんに尋ねた。私って幸せになっていいのと。するとお父さんは私を抱きしめながら、お前が幸せでいてくれることが俺にとって何よりの幸せだ。母さんにとってもな。と言ってくれたのだ。長く生きられない私が幸せになるには、きっと金森先生と一緒にいるべきなんだと思った。私に生きる希望をくれた金森先生。患者さんと真剣に向き合って、誰の相談も自分のことのように聞いてくれる優しい人。彼と一緒に生きられたらどれほど幸せだろう。でももう婚約は取り消せない。それに私は彼にひどいことをした。きっと金森先生は私を見ると辛い思いをするだろう。だからせめてお父さんには幸せになってほしくて、笑顔で結婚を受け入れる。それが私にできる唯一のことだ。結納は料亭を貸し切って行われる。準備を整え、両家が向かい合った。視界には素晴らしい結納の品が飾られているが、全く魅力を感じない。こんな儀式、私にとっては苦しいだけのもの。周平さんのお父様が挨拶をし、ぼーっとしながら耳を傾ける。外が何やら騒がしい気がする。入り口の方に目を向けると、私の視線に気づいたのか、皆がそちらを見た。その瞬間、勢いよく部屋の襖が開いたのだ。そこに立っていたのは、汚れた服で髪がボサボサになった状態の金森先生だった。金森先生、ここがどこだか分かっているんですか？周平さんと周平さんのお父様が立ち上がり、無礼だなんだと罵りながら金森先生を追い出そうとする。料亭の人たちも金森先生を追いかけてきたのか連れ出そうとした。私とお父さんは呆然とその様子を見ている。見つけてきました、杏子さんの治療法。金森先生が叫ぶ。アメリカにいたんです。同じ疾患を持つ患者さんを治した医師がいるって。これまで確立されていなかった治療法をつい先月成功させた人です。そんな。だからその執刀医に会って話を聞いてきました。金森先生はアメリカに行っていたの？私のために。だから治せます。杏子さんはどうしたいですか？私は立ち上がって金森先生に向かって叫んだ。治したいです。金森先生、何を言っているんですか？俺の腕をつかむ町先生の力が強くなる。アメリカで成功例があったからって何なんです？彼女をアメリカに連れて行くんですか？治療費はバカにならないでしょうね。いえ、俺がやります。宣言すると、町親子はバカにしたように笑い声を上げた。君が話を聞いただけで無理に決まっている適当なことを言うんじゃない。おごるのも大概にしてください。遠田舎の診療所の医者に何ができる？
まさか天才外科医だなんて言われていたことを真に受けているんじゃないだろうな。俺はかつて病院でオペの成功率が高く天才外科医なんて言われていたことがあった。だがその呼び名におごっているわけでは決してなかった。おごっていません。俺の力と経験を加味して判断しました。俺は自分の力を信じています。あとはアンズさんと村長が俺を信じてくれるなら。信じるよ。村長ははっきりとした声で言った。アンズはどうだ？もちろん信じます。金森先生、よろしくお願いします。患者さんがこう言っているんです。止める権利はありませんよ。悔しそうな顔をしている町親子を置いて、俺は診療所に戻り、丹波院長と打ち合わせをした。そして手術当日、術前検査の最中にアンズさんが俺に言った。金森先生、ごめんなさい。私、あなたにひどいことを。ひどいこと？その婚約者のことを隠して。ああ、いいんですよ。言ったでしょ。俺はあなたに幸せになってほしいんです。あなたが幸せなら何でもいいんです。アンズさんは医師としての人生に疑問を持っていた俺に、また患者さんを救うという意義をくれました。そんな恩人なんです。手術が成功したら私は長く生きられると思うんです。でも手術が終わったら言います。わかりました。絶対に成功させるので続き聞かせてくださいね。そして6時間の手術を経て無事成功した。村長と抱き合って泣いている木村親子に声をかける。まだ完全にというわけではありませんが、これから簡単な治療を続けていけばもう病気のことは気にしなくてよくなりますよ。金森先生、本当にありがとう。初めて会った時のように俺の手を握り感謝を伝えてくれる村長。俺と丹波院長は顔を見合わせて互いの健闘をたたえ合った。翌日、入院中のアンズさんと見舞いに訪れていた村長のもとへ町親子がやってきた。成功したんですね。おめでとうございます。周平さん、ありがとうございます。延期になった結納にも2週間遅れで間に合うかな。町院長の言葉にアンズさんは頭を左右に振った。いえ、周平さんとは結婚しません。何？私は私の病気も心も救ってくれた金森先生と一緒に行きたいんです。まっすぐ俺を見るアンズさん。まさか彼女は俺を選んでくれるというのか。いやいや、何を言い出すかと思えば、手術の後で疲れているんですか？町先生が口元を引きつらせて尋ねるが、アンズさんはしっかりもう一度言った。いいえ、私の意識ははっきりしています。木村さん、娘さんがこんなふざけたことを言っているんですよ。なんとか言ってやってください。町院長の言葉に村長はうなずいた。町さん、申し訳ないが今回の話は白紙にしてくれませんか？は？何を言っているんですか？昨日アンズと話しました。この子の幸せは本当に自分を大切にしてくれる人と一緒にいることだと。うちの息子が彼女を大切にしないとでも、少なくとも財産目当てだということは知っています。だからお宅の病院への寄付の話もなしだ。この診療所の改築に充てるよ。何を？もう隠すのはやめていろいろと話しました。二人のためにも。俺は一歩前に出て町親子と対峙する。病院で俺に見せた横領の証拠、本当はあなた方が横領した証拠なんですよね。それに俺がいなくなってから表立って苦言を呈する人間がいなかったからか、さらに横領を繰り返し、半年前には町先生が起こした医療ミスを別の医師に押し付けていたんですってね。何を根拠に？俺と丹波院長のネットワークがあればこれくらいの情報を簡単に集められます。
病室の外で丹波院長が大きくうなずいている。被害に遭われた医師や患者さんからも次々と証拠を集めている最中なんです。近いうちに裁判が起きると思いますよ。さすがに示談は難しいでしょうね。おい、何勝手なことを。俺の胸ぐらをつかむ町先生の手首を反対につかみ返してひねった。いっててててててて。勝手なことをしていたのはどっちですか。病院を私物化し、自分たちの利益しか考えない。病院はそんな場所じゃありません。何様のつもりだ、偉そうに。そちらこそ何様なんですか。院長の息子というだけでさも自分が王様のように。まあいいです。そのうち痛い目を見るでしょうから。お二人はさっさと病院に帰って弁護士探しでもした方がいいんじゃないですか。町親子は顔を見合わせるとそそくさと診療所を出て行った。そして丹波院長と村長も気を利かせてくれたのか病室を出ていく。残った俺たちは顔を見合わせた。アンズさん、本当に俺でいいんですか。私は金森先生じゃないと嫌です。金森先生こそ私でいいですか。俺もアンズさんじゃないと嫌です。俺たちは笑い合った。俺は黙ってアメリカへ行っていたことを謝り、アンズさんは婚約者の存在を黙っていたことをもう一度謝ってくれた。そして将来について話し合った。未来のことを考えて目を輝かせるアンズさんはとても綺麗だった。半月後、俺が把握していた以外にも不正の証拠が次々と出てきた町親子は裁判で勝てるはずもなく病院を追い出された。賠償金や慰謝料を次々と求められ、自己破産で持ち家まで失ってしまったと聞く。さすがに医療業界での再就職は難しく、財産も失い路頭に迷っていると風の噂で聞いた。彼らを援助してくれる人は一人もいなかったらしい。自分たちの行いのツケがようやく回ってきたのだ。そして1年後、丹波診療所は村長からの寄付金によって改築工事が進められた。数年もすると立派な病院になり、従業員の数も医療機器も充実している。丹波院長が引退した後は俺が院長職を引き継がせてもらった。今では観光地としてだけでなく、高度な医療が受けられる場としても有名になりつつある。その頃には俺とアンズは結婚していた。病気が完治したアンズは昼は観光案内所、夕方からは病院の事務として忙しく働いている。無茶をしないように言っているのだが、たくさん体を動かせることが楽しくて仕方がないそうだ。そんな彼女を見ていると俺ももっと頑張ろうと思える。医師は患者さんの未来を切り開き、希望を与えられる仕事だと思っている。どんなに絶望的な状況でも諦めなければ叶う夢だってある。その叶う夢を一つでも多く増やすために、俺は病院の医師たちに日頃から立場におごらず、患者さんのためを思える医療を行うようにと説いている。みんなが幸せになるためにはそういった意識が欠かせない要素だと俺は信じている。私の名前は鈴木忍、21歳。私は幼い頃から英語を勉強するのが好きで、高校卒業する頃にはかなり英語が話せた。その特技を生かし、今は銀行の海外営業部で働いている。そこで出会ったのが結婚相手のたかしだ。今度、たかしの実家に結婚の挨拶に行くことになり、私はとても緊張している。たかしの父は大学で教授をしていると聞いた。私はたかしの父から認めてもらえるだろうか。そんなに緊張しなくても大丈夫だよ。忍のことを教えたらすごく喜んでたし。それでも緊張しちゃうわ。認めてくれなかったらどうしよう。大丈夫だって。たかしは励ましてくれるものの、不安を拭い去ることはできなかった。当日、私はたかしと共に彼の実家を訪れた。
緊張して二の足を踏んでしまう私の手を軽く引き、たかしが実家の呼び鈴を押す。すると、すぐに玄関の扉が開かれ、女性が私に微笑みかけてくる。いらっしゃい。どうぞ上がってください。お邪魔いたします。部屋の中へと通されると、義両親に頭を下げ、指定された席へと腰を下ろした。義両親は私のことを歓迎してくれているのか、終始笑顔を携えている。まさかたかしにこんなにも優秀な人が嫁に来てくれるだなんて。たかしと同じく英語が堪能だなんて、なんてお似合いの夫婦なのかしら。私は義両親に褒められたことで照れてうつむいてしまう。義両親からの私に対する質問はひっきりなしに行われ、私は失礼のないように言葉を選んで返答していた。私は高校卒業後から契約社員として働いています。しかし、現在の仕事について答えた瞬間、義両親の雰囲気が一変してしまう。先ほどまでの関係ムードはどこへやら。義両親の顔は引きつっているように見えた。契約社員ですか？失礼ですけど、もう一度学歴を教えてくださる？早く自分の力で生活したかったため、最終学歴は高卒です。はあ？高卒って、今時信じられない。底辺の人間じゃないの。私が高卒だと知るなり、義両親は私に軽蔑の眼差しを向け、見下してくる。突然のことに私は驚き、ポカンと口を開けてしまう。何失礼なこと言ってるんだよ。失礼なのは低学歴のくせに平然とうちに挨拶に来たその女の方よ。大学に行かせないだなんて、その親も常識がなってないわ。どうせ大して稼いでないから俺たちの家に嫁がせようとか思ってんだろ。低収入の家はこれだから、やることがゲスだな、まったく。たかしは義両親を咎めるものの、二人は低学歴である私や両親のことをバカにする。私の言葉が足りないせいで、義両親は私の家庭を誤解していた。なんとか誤解を解こうと、私はどうして高卒なのかを説明することに。私は確かに高卒ですが、それは両親から自分の人生を自由に生きていいと言われたからです。将来のために大学進学を考えたものの、大学に興味を持つことができなかった。興味がないものに時間をかけるくらいなら、早く社会人になりたいと思ったのだ。なので、貧乏で大学に進学しなかったわけではありません。今時大学に行かないだと？どれだけ人生を舐めているんだ。就職の選択肢が減るというのに、親が無能だからそんなこともわからないのか。私の説明を聞いた義父は、なおも私を見下してくる。義両親は私自身が選んだ道だというのに、私の両親に責任を押し付けようとしていた。私だけならまだしも、両親のことまでバカにされたことで、内心怒りが湧いてくる。しかし、それを表情に出さないように、私は引きつった笑顔で冷静に対応することに努めた。確かに、大学に進学していれば仕事の幅も広がり、有利だとは思いますが。そうだ。バカでも考えたらわかることだというのに、あえて進学しない愚か者め。今時大学にも行かない人間と結婚なんて認めるわけにはいかないわ。お父さんが大学の教授をしているのに嫁が高卒なんて、ご近所さんに何言われるか分かったもんじゃないわ。義母の結婚を認めてくれないという発言に息を飲む。それはたかしも同じだったようで、言葉が出てこないようだった。たかし、お前にはもっとふさわしい女性が現れる。そんな底辺女はやめておきなさい。絶対後で後悔するぞ。父さんも母さんもいくらなんでも言い過ぎだよ。忍のこと何にも分かってないくせに。たかしは義両親を怒鳴りつけると、私の手を掴んで玄関に向かう。彼の強い力に抵抗しないまでも、なんとか後ろを振り向き、義両親に頭を下げる。私を自宅まで送ってくれるというたかしの車に乗り込めば、しばらくは重苦しい沈黙が続く。たかしに話しかけるために言葉を選んでいると、
彼はぽつりと私に謝罪した。ごめん、嫌な思いさせて。大丈夫よ。忍はいつもすごいよな。感情的にならないし。私は声を荒げないだけで、内心ではだいぶ怒っている。義両親でなければ怒鳴りつけていたかもしれない。しかし、義両親が結婚を認めてくれなかったとしても、私たちの気持ちは変わらない。私はお互いの気持ちをさらに理解することができたと考えることにした。義両親が結婚を認めてくれなかったのは残念だったが、貴司とは今まで通りの付き合いを続けていく。その後も私と貴司の関係は変わらず続いていた。ある日、貴司から電話があり、私は疑うこともなく通話ボタンを押した。やあ、忍さんだったかな。底辺の人間の名前を覚えるのは至難の技だね。お父さん。耳に当てたスピーカーから響いた声が貴司の声ではなかったことに、私は一瞬息を飲む。一拍遅れて私を見下してくるその声は義父だと気づいた。何かご用でしょうか。なるべく平常心を保ち、動揺が声に出ないように注意しながら、電話の向こうにいる義父へと問いかける。君のご実家に伺いたいんだよ。実家にですか？突然の申し出に私は疑問しか抱かない。結婚に反対していたのなら、私の実家に顔を出す必要はないはずだ。なぜでしょうか？私たちにはやることがあるのよ。スピーカーから義母の声が響く。義母は抽象的にやることなどと言ってはいるが、大方私と両親の暮らしぶりを見て馬鹿にしたいのだろう。今時高卒の家庭がどんな暮らしをしているのか興味が湧いてしまってね。ぜひ高額のために見せてほしいんだ。はあ。説明したというのに、義両親の中では私の家庭が貧乏なものとして刷り込まれているようだ。家に連れて行ったとしても、義両親が望むようなものは何もないと思うのだが。今の時代、どれだけ学歴が大切か教えてあげよう。やはり義両親は私たちを実家でバカにし、マウントを取ろうとしているのだ。電話の向こうで何やらゴタゴタと物音が聞こえ、義両親の声が遠ざかる。何やってるんだよ。勝手に俺のスマホを使って忍に電話するだなんて。何よ、世間知らずの低学歴に社会を教えてやるだけよ。どれだけ忍に迷惑をかければ気が済むんだ。恥ずかしいとは思わないのか。勝手にスマホを使われていたことに激怒する貴司。彼の優しさは痛いほど伝わった。そしてその貴司でさえ手に余してしまうほど、義両親は私と両親を見下していることも。いいですよ。どうぞ実家にいらしてください。あら、ずいぶん潔いじゃない。これ以上貴司に迷惑をかけられない。少しでも義両親を見返してやろうと、二人を実家に招くことを決意する。それでは、次の休みということでよろしいですか？いいだろう。ああ、楽しみだな。底辺の暮らしが実際にこの目で見られるなんて。義父は吐き捨てると、一方的に電話を切った。私は仕事終わりに実家へ向かうと、両親に義両親のことを相談することにした。実は貴司の家に行った日、相手のご両親はどんな様子だったか聞かれたのだが、あまりにひどい言われようだったので、私は貴司の両親のことを詳しく伝えていなかった。でも、義両親が家に来るのなら話は別だ。私は挨拶に伺った時に、義両親から言われたことや、今度の休日に実家を見に来ることなどを両親に伝えた。父と母は思案しているのか沈黙していたが、やがてにっこりと笑っていった。なるほど。高卒は低学歴だから嫁にはふさわしくないって言われたのね。こちらの家を見たいというのなら存分に見せてあげようじゃないか。母は笑顔を顔に貼り付けているものの、目は笑っておらず、発する声は冷たいものだった。父の表情は普段と変わらないものの、少し楽しそうに口角が上がっているように見える。両親が静かに義両親に対し
怒りをあらわにしているのが伝わってきた。静かに怒る両親の姿に少し恐怖を感じて体が震える。俺たちに考えがあるから楽しみにしていなさい。存分にもてなして差し上げるわ。今度の休みが楽しみね。私はクスクス笑っている両親に後を任せ帰宅した。たかしに両親からも了承を得たことを伝えると、私たちは当日まで緊張して過ごした。訪問日当日、私の実家は分かりにくい場所にあるため、駅に迎えに行くという約束を取り付けた。当日、少し早めに駅で待っていると、約束の時間になっても、たかしと義両親の姿が現れることはなかった。義両親が私を怒らせるための作戦なのだと察し、私は感情を表に出さないように深呼吸しながら待つことに。たかしたちは約束の時間から30分も過ぎてから現れた。義両親に向かってたかしが小言を言いながら私に近づいてくる。ごめん、遅れちゃって。だいぶ待っただろ。いいのよ。待つのもそんなに嫌いじゃないから。たかしは私に頭を下げ、申し訳なさそうに謝罪する。彼は真面目なため、私との約束に一度も遅れたことはない。たかしは時間に余裕を持って家を出ようとしたのだろう。しかし、義両親がわざと遅刻するようにしたように見える。少し待たせることぐらいなんだと言うんだ。底辺の人間は黙って待ってろって言うんだ。あいつらと私とでは時間の価値が違うんだからな。約束の時間に遅れるだなんて人としてどうかしてるだろう。義父が強気で言うものの、たかしが怒号を飛ばす。私はたかしをなだめると、義両親を案内するために歩き出した。なんだ？まさか歩きだとでも言うんじゃないだろうな。いえいえ、そんな。ちゃんと迎えを呼んでいますよ。駅には高級車が止まっており、運転手は私たちを目にするなり頭を下げてきた。義両親は運転手付きなことに驚いたのか、息を飲む音が聞こえる。高卒が背伸びでもしたのか？無理すると続かんぞ。見苦しいわね。そんなに私たちによく見られたいの？義両親から嫌味が飛んでくるものの、私は無視して車へと乗り込む。車が動き出しても、義両親は私に嫌味を言い続けた。なんだ、ずいぶん駅から離れてるじゃないか。交通に不便なところに家を建てよって。こんな偏僻なところじゃ、そんなにお客様も来ないでしょうね。めんどくさいったらないわ。私が嫌味を言われると、たかしが顔を真っ赤にしてイライラし始める。そんな義両親に対して、私は笑顔で対応することを心がけた。申し訳ございません。駅近くですとちょっと。確かに私の実家は駅から離れているが、それには理由があるのだ。車を走らせていると、目の前には豪邸が見えてくる。その姿を見たのか、義両親は嫌味を言えずに沈黙する。車から降りた義両親は、豪邸を目にして驚きで、口をあんぐりと開けていた。どうぞこちらへ。私が声をかけると、義両親は正気に戻ったのか、ゆっくりと家へと足を進めた。玄関を開けると、出迎えたのは笑顔の父。しかし、その父の姿を見た途端、義父は顔を真っ青にさせた。やあ、よく来てくれたね。理事長？私の父は、義父が大学教授を務める学校法人の理事長をしていたのだ。父を目の前にした義父は、何度も頭を深々と下げる。まさか、理事長の娘さんだったなんて、道理で利発そうな女性だと思いました。もう、優秀すぎる娘さんだと思いましたのよ。義両親は先ほどまで、私に嫌味を言っていたとは思えないほど態度を変えた。しかし、私から話を聞いていた父は、義両親が取り繕おうとしているのを理解している。どうやら君たちは、忍が高卒なのを気にしていたようだね。それは、父に問い詰められ、義父は視線をさまよわせた。義母は視線を逸しており、そわそわしている。忍は高校生の時、
アメリカに留学していてね、飛び級で卒業するほど優秀だったんだ。能力を買われてそのまま現地で就職し、現在までに5カ国語を話すマルチリンガルなんだよ。父から伝えられた私の経歴を聞いた義両親は驚愕で開いた口が塞がらないようだった。それと君、学歴が大事だと言ったそうだが、君は人を学歴で判断するのかね？いえ、そんなことは。確かに学ぶことは大切だ。だが、人の価値は学歴だけではない。それは私たち教団に立つ者たちが教えていかなければならないことだろう。はい。そんなこともわからないだなんて。これじゃ君は人を導くことができないだろう。大学教授にはふさわしくないようだね。そんな、お待ちください。君はもともと学生や他の教授からの評判が悪く、たびたび会議で問題になっていたんだよ。私に対して見下してくるのだから、おそらく普段からそういったことを大学で言っていたのだろう。そんな、私はいつも生徒たちのことを思って、粉骨細心の精神で学校に尽くしてまいりました。そうです。お願いいたします。確かにこの人は間違いを犯していたかもしれませんが、学校に対する気持ちは本物です。どうか教授の職だけは。義両親は父に土下座し、頭を床にこすりつけた。しかし、父は冷たく言い放った。もう決めたことだ。視界に入るのも不快だから出て行ってくれ。父の言葉を聞いた使用人たちが、義両親を無理やり立たせ、玄関へと連れて行く。義両親はされるがままであり、仕事を失うことを嘆いているのか、無気力になってしまっていた。義両親が連れて行かれたことにより、家の中は静まり返る。うちの両親が申し訳ございませんでした。忍さんだけではなく、お父さんとお母さんにも大変な失礼なことを申しまして。いやいや、親の責任を負う必要はないよ。私が義両親に闇を言われている時も、高志が毎回かばってくれており、それを聞いていた父は頭を上げるように告げた。この先、絶対両親から忍を守るとお約束します。交際を続けることを許していただけませんでしょうか。高志は改めて私との交際を申し出ると、父は大きくうなずいた。そうだな。君になら娘を任せても大丈夫だ。これからもよろしく頼むよ。高志はほっと胸をなで下ろし、私の手を握った。その後は母が用意してくれた料理を共に囲み、両親と高志は打ち解けていく。義両親が私に対し当たりがきつかったとはいえ、高志は私を学歴で判断しない人だ。この人とならこれからもうまくやっていくことができるだろう。数ヶ月後、高志はアメリカ支店に勤務することになった。それに伴い、私も銀行の契約社員を辞め、アメリカの大学でかねてより興味があった経済学を学ぶことを決めた。高志とアメリカに旅立つ前、私たちは結婚した。式を挙げたものの、高志の両親は招待されることはなく、仲のいい親戚だけが祝ってくれた。最後まで義両親を呼ばなくてもいいのかと私は心配していたものの、高志の意志は固く、義両親を招待するのを断固拒否。忍を傷つけた人間を招待するつもりはない。君をちゃんと見てくれる人だけいたら十分だろ。何度か義両親が結婚式に出席したいと申し出たそうなのだが、高志は断ったそうだ。招待された親族は私たちを祝福してくれて、とてもいい式になった。私たちは華々しく日本を後にしたのだが、義父は職を失うことになってしまう。何度も父に直談判に行ったそうなのだが、父は全く相手にしなかったらしい。義父は人を見て対応を変えていたらしく、彼がいなくなった大学の風通しはとても良くなっているそうだ。プライドの高い義父は職を失ってしばらく経つものの、未だ新しい職にはつけていないらしい。選ばなければたくさんの職種があるというのに、好条件のものを探している。結局は生活が行き届かなくなり、義母がパートで仕事を始めたそうだ。義母は仕事をしていない義父を叱責し、毎日喧嘩が絶えなくなってしまった。
家や家財道具を売ってしまい、今ではボロアパートに住んでいるそうだ。以前何度か義両親は金を無心するためにたかしへ連絡をしている。しかしたかしは頑なに援助を拒否。プライドじゃ腹は膨れない。必死になって働いてみろ。たかしは義両親からの電話を怒鳴りつけ、一方的に通話を切る。しかし怒鳴りつけているものの、通話を切った後のたかしはうなだれた。心配なら助けてあげたらいいのに。幸いそこまで生活は苦しくなく、少し工面してあげるくらいならできるだろう。義父のプライドが高いなら、息子からお金を借りれば気持ちが少し変わるかもしれない。いいんだよ。父さんは少し痛い目を見ればいいんだ。結構痛い目を見てると思うけど。学歴が大事って言うなら、それを強みにしてみろって思ってね。いくら学歴がすごいと言っても、年齢的な問題で義父は就職できていない。どこかで妥協しなければ、これからも就職することはできないだろう。分かっているものの、義父は一歩を踏み出せていないようだ。息子であるたかしができないならば、嫁である私がするしかないだろう。数日後、私は義父に連絡していた。数回呼び出しても、義父は電話に出ることがなく、私は何回か繰り返した。なんだ。何十回かけただろうか。義父はやっと私の電話に出てくれた。馬鹿にした私が電話をかけたことで、プライドのせいか、申し訳なさからなのか、素直に出ることができなかったのだろう。お久しぶりです。お元気でしたか？あなたには関係ない話では。その声には覇気がなく、自信も喪失しているらしい。私がお金を無心して差し上げます。え？義父は信じられないのか、電話からは弱々しい声が聞こえてくる。その声には期待と疑いが含まれていると思った。ただし、条件があるんです。なんだ。義父の声は震えており、怯えているのかもしれない。契約社員、やってみませんか？契約社員だと？バカな。私がそんな底辺なことをするわけないだろう。さすがプライドの高い義父。しかし、そのプライドを一度捨てて、前に踏み出してもらわなければならなかった。契約社員のいいところは、入社しやすいというところです。そこから社員登用がある会社に入社し、正社員を狙えばいいんですよ。俺がなぜそんな底辺なことをしなければならないんだ。はい、今お父さんは誰よりも底辺にいます。私がバッサリと切り捨てたことにより、義父は言葉が出てこない。そこから一歩踏み出さないと、永遠にそこにいることになりますよ。義父は無言だった。しかし、義父に私の言葉が響いているのはわかる。お願いします。たかしも心配しているので、働いてほしいんです。電話が切られていないのが、こちらの提案を拒絶していない証拠だった。わかった。そう義父は言い、一方的に電話が切られた。それから一月ほど経った頃、たかしに義母から電話がかかってきた。義両親を心配しているたかしは、すぐに電話に出て難しい顔をしている。しかし、何度か相槌を打っていると、たかしの表情は明るくなった。たかしは電話を切ると、こちらへ満面の笑みを向けてきた。父さん、就職先決まったって。よかった。安堵しているのか、たかしはソファーに深く座り込む。それで、どんな仕事に就いたの？学校の用務員だって。しかもあの父さんが契約社員。びっくりだよ。私の条件を飲み、契約社員として一歩を踏み出したようだ。義父はこれから大変な思いをするだろうが、それもいい経験となるだろう。きっと、たかしと義両親が仲直りするのは、そう遠くない未来のはずだ。私たち、もう大人だよ。
こんな時間に二人っきりでいるんだからいいよね。私はずっと好きだったんだよ。想像もしなかった言葉を発したかと思うと、彼女はベッドに腰掛け、上目遣いでこちらへゆっくりと近づいてくる。学生時代の話で盛り上がっていた空気は、一気に男女の大人の空間に変わってしまった。俺だって、ずっと彼女のことが好きだった。でも、本当にこれでいいのか？だって彼女は、自問自答しながらも、俺は彼女の背中に手を回すのだった。ここは、下町の金属加工工場。今日も研磨の音が響き渡っていた。みんな、そろそろ昼休憩にしましょうか。さらに大きな声で、俺はみんなへ呼びかけ、用意していた昼食を準備しだした。この工場では、みんなに昼食を振る舞うのが日常だ。なあ、りゅうちゃん。このアプリで孫に小遣い送りたいんだけどよ。どうすんだ？なにせびられてんのか？これはな、ってまず登録からかよ。こんなのわかんの。ここにはりゅうちゃんくらいしかいねえだろ。ははは。俺の名前は森隆二。父親が立ち上げたこの工場で、高校卒業後から働いている。つまり、跡取り息子ということになる。跡取りというと聞こえはいいが、実際今の工場の経営状況は深刻だった。従業員はベテラン3人のみ。そして、技術を追求する根っからの職人仇で金より人情を選んでしまうような父親。ここ数年で経営は傾く一方だったが、いよいよ倒産寸前まで追い込まれていた。旗から見たら時代遅れなのかもしれない。だが、俺はこの場所が好きだった。役に立ちそうな資格はとにかく取った。機械加工、メッキ加工、アーク溶接から始まり、コンサルタント、ボイラー、直接関係ない自動車整備士まで。この場所を守りたかった。だが、金の問題の解決には繋がらなかった。リュウジ、いるか？昼飯食ったらちょっと来てくれ。親父？わかった。こんな状況でも、みんなの前では強気でいた親父が、やけに真剣な顔だった。いよいよなのだろうか。俺は覚悟を決め、親父のところへ行った。は？意味がわかんねえんだけど。だから、お見合いに行ってほしいんだよ。父さんの話じゃないのかよ。しかも、お見合いだと？そんな場合じゃねえし、俺は今結婚する気ねえぞ。拍子抜けと突然の提案に、俺は思わず怒鳴り散らしてしまった。親父は落ち着けと言わんばかりのジェスチャーをし、俺を座らせた。と、途端にまた真剣な顔に戻った。相手は、鈴香ちゃんだ。龍二、覚えてるか？またもや突然な名前が飛び出してきた。忘れるわけのない名前。楠木鈴香は、俺の同級生だった子だ。同業で、親父同士が昔馴染みなこともあり、しょっちゅう遊んでいた。まあ、初恋相手というやつだ。鈴香は、大学で地元を離れていたので、もう何年も会っていなかった。それに確か、学生時代、俺は鈴香のタイプじゃないと聞いた気もする。なんで鈴香と見合いなんだよ。確か、大手の傘下になって、うちと違って安泰だろ。わざわざ潰れかけ工場の俺となんてよ。意味がないだろ。まあ、お見合いってのは半分建前なんだよ。楠木に相談されてな。鈴香ちゃん、彼氏と別れたらしいんだが、かなりショックを受けてるらしくて、引きこもっちゃってんだってよ。龍二仲良かっただろ？俺の知らない間に、初恋相手は恋愛をし、別れ、昇進していた。時は流れているんだなど、少し切ない気持ちに俺はなってしまった。だが、それより鈴香の様子が気になった。それ、普通に会いに行っちゃダメなのかよ。なんで見合いなんだ？親父は俺から目を背け、口をもごもごさせていた。気分転換だ。はあ？お見合いってなればおしゃれもするし、うまいもんも食う。それでお前と喋ってりゃ、
元気になるかもしれねえだろうが。わけのわからない理屈に違和感を感じつつも、俺自身、鈴鹿に会える口実ができたのが、ちょっと嬉しかったのかもしれない。距離が離れ、時間も経つうちに、どうも会いづらくなっていたからだ。わかったよ。やるよ、見合い。鈴鹿に会える。俺はドキドキしながら、お見合いの日を迎えた。いよいよお見合いの当日、俺と親父はスーツを引っ張り出し、久しぶりにきっちり髪を整え、慣れないレストランで固まっていた。あの鈴鹿だ。お見合いって言っても、普通に喋って終わるだけだ。学生時代を思い出しながら、緊張をほぐそうとしたその時だった。森、待たせてすまなかったな。龍二くん、久しぶりだね。今更だが一応、娘の鈴鹿だ。今日はよろしく。急に現実へ戻された俺は、反射的に椅子から立った。それは親父も同じだったようで、同じように挨拶をした。鈴鹿の親に会うのも久しぶりだった。だが、親父さんには申し訳ないが、俺はその横に立つ、あいつから目が離せなくなっていた。清楚な、長い艶のある髪を下ろし、水色の、体のラインが見えるような、タイトなドレスを着ている美女。確かに、顔は鈴鹿に間違いないが、緊張がどんどん増してくる。女性というのは、数年でこんなに美人になるのか。久しぶりだね、龍二。おう。そういえば、鈴鹿って結構モテてたんだよな。いつも一緒にいたから、よくからかわれてたっけ。なぜだろう。どうもうまく話せない。そして、鈴鹿もまた、親父たちの話に合わせ、微笑むような、俺にはおおよそ、想像もしたことない振る舞いを見せていた。時は流れるか。俺が当初の目的を忘れ、居心地の悪さを感じ始めた頃、鈴鹿の親から庭園を散歩でもと提案された。俺の気持ちは複雑だったが、にこやかに了承した鈴鹿についていく形で、俺たちは外へ出た。天気は良く、ちょうどいい風が吹いている。いつもはポニーテールにしていた鈴鹿の髪は、今はさらさらと風になびいていた。俺も、いい加減大人にならないとな。雑念を振り切り、俺は鈴鹿と話し出した。いや、元気なかったらしいじゃないか。飯は食えてるのか？まったく、龍二は相変わらずデリカシーないな。何の話だよ。俺は鈴鹿が、振られて元気ねえって聞いたからよ。鈴鹿は急に足を止め、走り出した。何なんだと思い俺も後を追いかけた。すると、そこには外の広場で配っていた風船が木の枝に引っかかっていた。そして、木の下には手を半開きのまま、今にも泣きそうになっている子供が立ちすくんでいた。たく、手離しちまったのか。おい。俺が声をかける前に、鈴鹿は子供の頭を撫でていた。風船飛ばしちゃったか。大丈夫。お姉ちゃんすっごいジャンプ力だから、すぐ取れちゃうよ。さあ、離れて目つむって待っててね。うん。確かに、高くはないが、ジャンプでは無理な高さに風船はあった。鈴鹿は、子供が目を塞いだのを確認すると、木をガンガン登り出した。自分がドレスを着ているというのはどうでもいいと、ずんずん登って風船をキャッチした。そして、そろそろと降りてきたかと思うと、一目散に子供の元へ向かった。目、開けていいよ。うん。あ、風船だ。お姉ちゃんすごい。さあ、ママのいる場所わかる？大丈夫だよ。ありがとう。子供はぎゅっと風船の紐を握りしめ、走り去った。それを見送ると、鈴鹿は我に返ったように、俺の方へ向き直った。どうしよう、龍二。ドレス破れた。気づいてなかったのかよ。笑うな。ちょっとジャケット貸して。はいはい。俺たちは庭園のベンチに腰掛けた。鈴鹿は、俺のジャケットを腰に巻きつけ、破れた部分を隠そうとしている。意味ないぞと言ったが、気持ちの問題だと言われてしまった。ほんと、こういうところは昔の鈴鹿だった。何も変わっていない。
ねえ、リュウジ。私振られた時さ、言われたんだ。庶民臭さに耐えられないって。顔もタイプじゃないし、行動も理解不能。住む世界が違うから別れることにした。だってさ。どこのドイツなんだよ。理解不能だ。住む世界だ。神様かなんかか、そいつは。なんでリュウジが怒ってんのよ。まあ、御曹司ってやつだったけどね。ほんと、自分の役立たず具合が情けなくて。感情が先に立って、鈴鹿に向かって俺は叫んでしまった。役立たずってなんだよ。さっきのガキはありがとうって、あんなに言ってたじゃねえか。鈴鹿は昔からそうだ。困ってる奴がいたら、お構いなしに助けに行ってた。そんな鈴鹿と住む世界が違うって言うなら、俺はお断りだぜ。鈴鹿を選ぶ。一気にまくし立ててしまった。鈴鹿のことを何も知らないくせに、傷つけた奴を俺は許せなかった。ポカンとした顔で、鈴鹿は俺を見ていたが、だんだんと顔が崩れてきた。泣くのを我慢していた。リュウジ、ありがとう。私、これでいいのかな？当たり前だろ。あと、鈴鹿は、美人でいい女だから気にすんな。鈴鹿は満面の笑顔で俺の肩を何度もバシバシ叩いてきた。ついに言ってしまったと、柄にもなく恥ずかしくなってしまったが、鈴鹿が元気になったならそれでいい。それから、昔の話に花を咲かせた。その流れで、ここから近い俺の家で、ダラダラしようということになった。何より、この格好で親父さんに会わせるわけにもいかなかった。鈴鹿に適当な理由をつけてもらい、俺たちはレストランを出た。わあ、久しぶりだな、リュウジの部屋。って何これ、資格勉強の本。見るな見るな。あ、ほら、懐かしいだろ、卒アル。こっち見とけよ。はは、リュウジは頑張ってるんだね。頑張ってるのは鈴鹿もだろ。大手の下請けもまた大変だろ。鈴鹿は何も答えず、懐かしむようにアルバムを見ていた。私、体育祭あざだらけじゃん。お前、前日に友達が財布を落としたって必死で探してたからな。結局カバンに入っていたってオチ。私、やっぱりバカじゃん。話は尽きなかった。話していると、俺の思い出の中に鈴鹿はいつもいた事実を改めて感じた。顔写真、リュウジ顔つき悪すぎ。もう資格の勉強を始めてたからな。寝不足とクマがやべえな。そういう鈴鹿は妙に済ましてるじゃねえか。変かな？いや、別に、卒アルなんてそんなもんだろ。少し静かになってしまった鈴鹿が気になったが、そろそろ夜も更けていた。そろそろ帰るか？服は別に返さなくていいから。タクシー呼ぶか。鈴鹿はアルバムに目を落としたまま何も答えなかった。時々黙り込むのはなぜだろうか。俺はもう一度声をかけようとしたが、先に口を動かしたのは鈴鹿だった。リュウジ？鈴鹿、どうしたんだよ。鈴鹿は俺の方へ手を伸ばしたかと思うと、人差し指で胸元から下へ、つつつっと撫で出した。おい。その後、俺はさらに混乱した。鈴鹿はとんでもないことを言い出したのだ。私たち、もう大人だよ。こんな時間に二人っきりでいるんだから。ね。私はずっと、リュウジを好きだったんだよ。想像もしなかった言葉を発したかと思うと、鈴鹿はベッドに腰掛け、胸元のボタンを外し出した。真っ赤にほてった顔をし、上目遣いをこちらへ向けながら、ゆっくりと外す。目の前に立っていた俺からは、もう服の中が見えそうなところまで来ている。学生時代の話で盛り上がっていた空気は、一気に男女の大人の空間に変わってしまった。俺の体は、服を一気に脱ごうとする彼女の方へ自然と向かっていた。リュウジ。俺は言葉を遮り、鈴鹿のボタンを閉めた。鈴鹿、こういうのはやけくそでやんじゃねえ。どうしたんだよ。リュウジ、私、そんなに魅力ないかな。私、
そんなにダメな女なのかな。ボロボロと鈴鹿は泣き出した。鈴鹿は俺が思っていた以上に傷ついていたんだ。そして元彼のこと、そんなに好きだったのだ。俺は鈴鹿の力になれなかった。悔しい気持ちを抑え、鈴鹿の涙を拭いた。言っただろ。鈴鹿はいい女だ。見た目も中身もな。無理に忘れろとは言わねえよ。ただ、泣く前に俺のとこへ来いよ。しっかり笑って返してやるからさ。自分を大切にしろよ。リュウジ。泣き晴らした鈴鹿をタクシーへ乗せ、見送った。後ろを振り返った鈴鹿は、心なしか少しすっきりした表情に見えた。ようやく、俺の心臓もろもろは落ち着き始めたようだ。なんて俺は情けないんだろうか。鈴鹿のことを心配しつつ、思いっきり色気に動揺してしまった。俺を好きだと言ったのは、どういう意味でのことだったのだろう。元彼のことを引きずっているようだし、鈴鹿の気持ちがわからない。ただ、次に鈴鹿が俺を訪ねてきた時は、何があっても平常心でいようと固く誓った。鈴鹿とは、それから時間が合うたび、デートを重ねていた。休みの日はもちろん、少しだけでも時間があれば、他愛もない話をした。家でもすっかり元気になったらしいと、親父経由で聞いた。元彼のことは吹っ切れたのだろうか。聞きたいとも思ったが、少しでも会いたいと言ってくれ、笑顔で話す鈴鹿を見ていると、どうでもいい気になっていた。それより、この笑顔をずっとそばで見ていたい。その気持ちが大きくなっていった。その日も、俺は相変わらず、仕事というか、資金繰りに頭を悩ませていた。親父から、事務一般を引き継いでから、どうすればみんなを、この工場を守っていけるかを考えていた。その時、事務所の電話が鳴った。新規の注文かと少し期待を抱いて電話の方へ急いだ。それが、ギリギリ崖の縁で踏ん張っていた俺を突き落とすための電話だったなんて、思いもしなかった。はい、森製作所です。電話に気がついたのか、親父も事務所へ入ってきた。俺が電話を切った後、少し茶化すように声をかけてきた。きっと俺の様子がおかしいことに気がついたんだろう。大手からの発注か。ついにわしらの技術力に気がついたか。られた。なんだ？契約切られた。くそ、俺行ってくる。おい、リュウジ。作業着のまま、俺は飛び出していた。長年継続発注を受けていた大手会社、浦田から、突然の継続解消の電話だった。海外へ切り替える会社が多い中、うちに信頼を置いてくれた会社。最後の綱だった。それが、ろくな説明もなくだなんて、ありえない。何かの間違いであってほしい。俺は祈る気持ちで、会社の受付へなだれ込んだ。アポなんてもちろんない。必死に頼み込んで、談話室まで通してもらった。静かにドアが開いた。長年の担当さんと、もう一人、若い男が入ってきた。森さん、申し訳ないが、理解してほしい。席へ着くこともなく、ドアの前で頭を下げられた。長く話す気はないということだ。俺は恥も外聞も捨てて、すがりついた。急すぎます。お願いします。あんなに、うちの仕事へ信頼を置いてくれていたじゃないですか。それを、特に理由もなく終わりますなんて、納得いかないでしょ？これでは、うちの倒産は確定です。お願いします。考え直してください。これでもかと頭を下げた。もう土下座も辞さないつもりだ。その時、困り果てている担当さんの肩を軽く叩き、横にいた男が喋り出した。まあまあ、こういう職人肩着の時代遅れくんには、丁寧に説明しなきゃ。僕が代わりましょう。ああ、お茶持ってきてくれます？はい。若い男の方が上司なのだろうか。担当さんはちらりと俺を見た後、談話室を出て行った。まずは自己紹介ですね。浦田純一と言います。浦田。あ、気づきましたか？
ここうちの会社なんです。で、今回、あなたのところとの契約解除を命じたのは僕です。俺は椅子を倒し、目を見開き立ち上がった。心臓の鼓動が速くなる。目の前で足を組んで、テーブルへ置いたスマホをチラチラ見ている顔への怒りが、どんどん湧いてくる。理由を聞かせてください。理由ですか。いらないからですかね。は。時代遅れ、無駄なこだわりの塊、高卒の後継ぎ、人情信頼なんて、くだらないもので縛られていた無駄なものを捨てた、というわけですよ。俺が経営をやめればいいんですか？そう言うと、浦田は手を叩きながら笑い出した。いやいや、それじゃ時代遅れが加速するだけじゃん。つまり罪だよ、龍二くん。え？突然名前で呼ばれ反応してしまった。俺の顔がよほど面白かったのか、今度は気味の悪い笑い方で、浦田は話し出した。それは信じられない内容だった。この世は、俺をどこまで突き落とせば気が済むんだろうか。俺が守りたいものすべてを奪うのか。浦田は言った。よく聞かされてたんだよ。龍二くんとの貧乏臭い昔話をさ、親身なふりして聞いてやったらさ、コロッと俺のこと信じて、ちょろいよね。中途半端な頭。家も顔もそこそこ。俺が結婚するわけねえだろ。ああ、倒産する会社の息子ならちょうどいいかもね。底辺同士で支え合う。泣ける話だ。何の話か、全くわかんねえんすけど。鈴鹿の話だよ。察し悪いな。今付き合ってるんだろ。ちょうどいいんじゃないかな。社会の底辺でつつましく生きていく。お似合いだよ。浦田は、鈴鹿を傷つけた元彼だった。そして、ろくな理由もなく工場を倒産に追いやる気だ。鈴鹿を、一生懸命働くみんなを、馬鹿にした。ドタドタン。何かが倒れて、崩れる音を聞きつけた担当さんが、大急ぎで部屋へ入ってきた。部屋では、倒れた椅子の上に頬を押さえた浦田が倒れていた。そして俺はそれを、拳を握りしめて見下ろしていた。俺は、机を乗り越え、浦田を殴り飛ばしていたようだ。怒りだろうか。少し朦朧として、殴った時の記憶は曖昧だった。何すんだよ、下町の底辺野郎が。おい、警備員を呼べ。契約も今日で切れ。終わりだよ、お前。あたふたしている担当さんを横目に、俺は出て行った。お世話になりました。外は曇り、今にも雨が降り出しそうだった。警備員が追いかけてくることはなかった。担当さんがうまく収めてくれたのだろうか。けれど、もう終わってしまった。俺のせいだ。降り出した雨の中を、俺は歩きながらみんなの元へ帰った。工場にはみんな残っていた。親父から話は聞いていたんだろう。俺が帰るとすぐタオルを持ってきてくれ、温かいコーヒーを入れてくれた。俺がようやく前を向き、みんなの顔を見ると、そこには驚きの光景があった。鈴鹿！なんで？仕事が早く終わったから連絡したんだけど、返信ないから寄ったんだけどさ。龍二、わしたちはもう覚悟できとる。話してくれ。親父。今になって申し訳ない気持ちが溢れてきた。俺がもっと冷静なら、いや、大学で勉強して、経営が上手にできていれば、守れたかもしれない。浦田との契約が終了した。全部俺のせいなんだ。みんな、ごめん。話を聞いていたとはいえ、誰も何も言わない。静寂が工場を包んだ。口火を切ったのは親父だった。ははは。契約の件はともかく、殴るか普通。たく、警察沙汰にならなくてよかったじゃねえか、龍二。だな。まあ今日でわしらの仕事が終わるわけじゃねえんだ。最後までやりきらせてもらうぜ、龍ちゃん。親父、みんな、俺は我慢していた涙をついに流してしまった。ごめんとありがとうを繰り返し、みんなに背中を叩かれていると、自然と泣き笑いになってしまった。父さんは、
免れないだろう。でもせめて、みんなが次もどこかで働けるようにするのが、俺の最後のここでの仕事だと思った。親父たちは、景気づけだと飲みに行き、事務所には、俺と鈴鹿の二人になった。悪いな。とんでもない場に居合わせさせちまってさ。うちだって同じ状況だったんだからさ、気持ちわかるよ。ポンと俺の額をこづき、鈴鹿はコーヒーを入れに行った。俺は鈴鹿が好きだ。でも倒産が決まった会社の息子じゃ、どうしようもない。気持ちを整理する時だと、覚悟を決めた。伝えて身を引く。それが一番いい。だが、話し出したのは鈴鹿の方だった。浦田くんに会ったの？ああ。鈴鹿もいたので、あの場で詳しくは話さなかった。鈴鹿の傷をえぐる必要はなかったからだ。話した？まあ、契約のことで少しだけな。自分の嘘の下手さが露呈してしまった。しかも相手は鈴鹿だ。白を切り続けるしかないと思ったが、意外な言葉が返ってきた。最低でしょ？あいつ。は？鈴鹿は、浦田のことが忘れられなかったんじゃなかったのか？鈴鹿は明らかに嫌悪感をむき出しにした顔をしている。もしかして、龍二が殴ったのって、浦田？ざまあみろだわ。ちょっと待て。お前あいつに振られて落ち込んでて、立ち直れなかったんだよな。鈴鹿はコーヒーを置き、俺の前へ座った。まあ、そうだね。でも、彼のことが好きだったからというより、女として三流だとか、住む世界が違うのに付き合ってやってるのを感謝しろとか、散々自分を否定されたことから、立ち直れなかったんだ。なるほどねって顔してるよ。私が立ち直れたのは、龍二のおかげ。龍二の言葉の方が、私は信じられたんだ。龍二はいつも正直だもんね。もしかすると、俺を気遣っての言葉だったのかもしれない。それでも、少しは大切な人を守れたのかと、鈴鹿の笑顔は思わせてくれた。正直か。まあ、その性格が倒産の決定打をやらかしてしまったけどな。龍二、そのことなんだけどね。今度、私の家に来ない？後日、俺は鈴鹿の家へ来ていた。目の前には、見合いもどき以来だった鈴鹿の親父さんがいる。二人っきりだ。龍二くん、娘が世話になってるね。いや、そんなことはないっす。学生時代、君とよく遊んでいた頃の鈴鹿に戻ったようでね。いつも笑顔で、本当にありがとう。人の親に頭を下げられると、どうしていいかわからない。俺があたふたしながら、鈴鹿来てくれよ、と思っていると、頭を下げたまま、親父さんは話し出した。私は、ろくでもない父親なんだ。目は伏せたまま、親父さんは体勢を起こした。鈴鹿を追い詰めたのは、私だ。祖父の代からの会社を、自流を理由に潰すわけにはいかなかった。そのために鈴鹿を使った。どうにか、大手の会社関係者と結婚させ、会社を安定させるつもりだった。それって？政略結婚だ。あの時の私に罪悪感などなかった。早くに妻を亡くし、唯一の忘れがたみである鈴鹿を、いかに会社のために役立てるか、両親とも話し合っていた。最低だろう。そうっすね。俺が流れるように肯定したことが、親父さんにはよほどの驚きだったようだ。俺も、しまったと思ったが、親父さんは眉を下げ、ふっと俺に笑いかけた。君は、本当に正直な男だね。きっとそういうところが、鈴鹿も好きなんだろう。子供の頃から、会社のために、財力のある男と結婚するのが使命だと、私も自分の親から言われ続けていたし、それがこの家を守るために当たり前だと。自虐的な笑いに、俺はただ目をそらすしかできなかった。鈴鹿は、おそらく私たちだけの話し合いもきっと聞いていたんだろう。きっと、君といる時だけが、
素直な自分でいられたんだ。まだ工場へ出ていた頃、よく君と遊んでいるところを見かけていたよ。自分の子供なのに、あんなに楽しそうに笑うなんて知らなかった。声なんてかけられなかった。ようやく自分の間違いを自覚したのは、浦田くんと破局した時だ。鈴鹿は土下座して謝ってきたよ。ごめんなさい。役立たずでごめんなさいと。俺の知らなかった鈴鹿だ。俺もまた、そんなこと全く気づかなかった自分が悔しかった。娘にそんなことを言わせるまで気づかないなんて、父親失格だ。自分ではどうにもできず、結局、森と君に頼ったんだからな。私は本当に。俺はテーブルを叩き、言葉を遮った。そんなことないっす。そりゃ、やったことは嫌な感じすぎるけど、失格じゃない。龍二くん。俺、今こんなんですけど、小学校の頃はめちゃビビりで、いじられては泣いてたんです。そんな時、いつも助けてくれたのは鈴鹿でした。男子相手でも張り合ってた。だから、俺聞いたんです。なんで鈴鹿はそんなに強いのかって。鈴鹿、笑顔で言ったんです。大好きなパパが言ってたの。怖くても、堂々と立つ人が本当に強いんだよって。私そうなるんだって。親父さんをまっすぐに見つめ、俺は言った。鈴鹿とも、改めて話したことのないことだ。俺が、鈴鹿に惚れた時のことなんだから。ああ、そんな、子供の頃の話だ。親父さんは俺から目をそらさなかった。ただ、目はもう細まり、端から光るものが見えた。親と友達じゃ、思いはもちろん違うだろう。だが、俺は親父さんに伝えたかった。ガキの俺は、鈴鹿に救われました。俺が、鈴鹿を救ったって言ってくれるなら、その俺を、救った鈴鹿を育てたのは、親父さんなんすよ。失格なんて言ったらダメだ。俺の言ってること、伝わるっすかね。親父さんは手で目を隠しながら、何度もうなずいた。ああ、わかるよ。わかる。私は、父親を名乗っていいのかな？もちろんっすよ。お互いに笑い合った後、飲み物を用意した鈴鹿が入ってきた。話し終わった？ああ、今から本題だよ。パパ遅いよ、もう。本題？十分話をしたつもりだったので、ここからの本題というのは全く想像がつかなかった。鈴鹿は親父さんの横に座り、まっすぐこちらを見ている。龍二くん、工場の話は森から聞いている。そこで後継ぎの君に話があるんだ。うちとの共同経営を考えてほしい。いや、だってそちらは浦田の傘下になってますよね。パパ、独立することにしたんだよね。あの会社、聞こえのいいこと言ってきたのは初めだけ。無茶なことばっかり言ってきてうんざりしてたんだ。だからもう、浦田とは完全にさよならすることに決めたんだ。話が急すぎて言葉が出てこなかった。けれど、同情でも何でもない。鈴鹿と親父さんの目は真剣だった。俺んとこはもう、泥船ですよ。まだ岸がすぐそばにある泥船だ。手をつなげる。工場、みんなを助けられる。答えは一つしかなかった。よろしくお願いします。固く握手をした手の上に、鈴鹿がそっと手を乗せた。きっと鈴鹿の助言もあったのだろう。キュッと笑う鈴鹿を見て、俺はまた涙をこらえた。この話は、業界界隈で少しだけ取り上げられた。もうやるしかなかった。そんな俺を、鈴鹿はそばで支えてくれていた。ある日のことだった。俺と鈴鹿が外で一緒にいるとき、高級車を寄せてきたのは浦田だった。や、僕の言った通り、底辺同士うまくいってるみたいじゃないか。人も工場もレベルが同じ奴ら同士が一番だろ。結局みっともないんだから。うちから切られたバカ。うちを切ったバカ。すぐに気がつくだろうよ。自分たちは失敗したんだってさ。今度こそ、冷静に無視するつもりでいると、鈴鹿が前に立ち、堂々と言い放った。私たちの選択が間違っていたって言うんですか？それ以外ないじゃないか。
今だって実は不安で仕方ないんだろ。俺も鈴鹿に続いて言い放った。何をするにも不安はある。だから真剣なんだろう。不安のねえことなんて世の中ないだろうが。俺たちも、あんたもな。だんだん苛立ってきたのか、浦田の顔が臨戦態勢に入った。俺も、つい来るなら来いと言わんばかりの前のめりになっていた。そんな俺を手で押さえ、鈴鹿は冷静に浦田へ行った。笑ってられるのも今のうち、ですよ。ふんと鼻を鳴らし、浦田は去っていった。リュウジ？あ、すまん。これはもう、頑張るしかないね。堂々と立って言い放った鈴鹿の姿は、まさにあの時と同じ姿だ。俺は、必ずできると確信を持った。月日が経った。森木製作所。それが、新しい俺たちの会社だ。中小企業には変わりない。だが、経営の才の鈴鹿の親父さんと、職人仇の親父が合わさって、奇跡が起きた。親父たちが突き詰めていた1000分の4という限りない薄さ。そして、強度の高いメタル加工が海外企業の目に留まり、とんでもない額の契約金を得たのだ。それがニュースに取り上げられ、呼び水となり、今や日本の森木はブランド化している。鈴鹿が英語と SNS に強かったのも助かった。インパクトのあるショート動画を作り、それを英語字幕付きでネットにアップした。内容は音楽に合わせてどんどん太い金属が削られ薄くなっていき、最終的には顕微鏡で見ないと測れない職人技術のアピールにもなり、狙いは大当たりしたというわけだ。俺たちは泥船から乗り換えることができたのだ。最新技術を詰め込んだ大型客船で海へ飛び出したんだ。その分、忙しさは倍では済まなかった。俺はみんなをねぎらうために、休憩時間に寿司を予約しに外へ出た。すると、鈴鹿を道の角に見つけた。そういえば、役所へ行くと言っていたから、その帰りかもしれない。声をかけようとすると、鈴鹿の腕を握る、筋張った手が見えた。浦田だ。俺は心配になり、すぐに駆けつけたが、浦田の大声の方が先に聞こえてきた。だからさ、僕と同じレベルになるために頑張ったんだろ。昔のことは忘れて、やり直そうじゃないか。ちょっと、話してって言ってんでしょ。浦田。俺の声に驚いたのか、浦田は鈴鹿から手を離し、俺は鈴鹿を自分の後ろにかくまった。浦田、何のつもりだ。はっ、龍二くん、久しぶりだね。君からも鈴鹿に言ってくれないか？自分の気持ちに素直になれってさ。もうチャンスは今だけかもよ。僕への未練が報われるのは、鈴鹿にもうその気持ちはないはずだ。こちらが成功しているから言い寄ってきたんだろう。ただ、二人が同じ空間にいるところ、俺は初めて見た。ほんの少しの不安がよぎった時だった。気持ちに正直にか。いいの？浦田くん。もちろん。さあ、鈴鹿の正直な気持ちをぶつけてごらん。僕なら受け止められる。あ、そう。ボカン。いて。どうしても、一発殴りたかったんだよね。あ、さっき言ったあんたの暴言、ちゃんと録音してるから。それと最後に、私だって、あんたのこと全くタイプじゃなかったわ。最低男。じゃあね。叫ぶ浦田をよそに、鈴鹿はすがすがしい顔だ。俺は浦田を殴った方の手を握った。待ち伏せされてたのか？外にいるとき電話がね。未登録番号でも会社関係だと困るから出ちゃって。きっちり自分で終わらせたかったの。俺は鈴鹿を目の前に振り向かせ、両肩に手を乗せていった。そういう時は俺を頼れよ。今の俺は何が何でもお前を守れる。ガキの頃とは違うんだ。龍二？ずっと浦田を引きずってるんだと思ってたから、考えないようにしてた。鈴鹿を笑顔にすることだけ考えてた。けど、やっぱ嫌だわ。鈴鹿、ずっと俺のそばにいろ。本当は、俺の門になれ的なことを言いたかったが、少しひよってしまった。俺たちはずっと友人関係だったんだ。その間も俺は好きだったが、俺みたいなのはタイプじゃないらしいし、
だが、とにかく気持ちを伝えたかった。リュウジ、会社でデスク隣だよ。いや、そういう意味じゃない。そういう意味じゃなくて、そばで笑っててほしいんだよ。どういう意味？正直さがリュウジのいいところじゃん。ニコニコしながら、じりじりと鈴鹿が詰め寄ってくる。もう額が俺の口元まで来ていた。素直に正直に、かっこつけなんてもう知らん。俺は思いっきりすべてを鈴鹿へ伝えた。すぐそばにいる鈴鹿の背中を強く抱きしめ、彼女の頭の上で心から叫んだ。鈴鹿、俺と結婚しよう。ずっと好きだった。俺の力が強すぎて腕が動かないようで、代わりに鈴鹿は顔を俺の胸に沈めた。恋人をすっ飛ばして結婚か。リュウジらしいな。私もずっと好きだったよ。いいのか？ここでそういうリュウジじゃなきゃ嫌だよ。私の初恋の相手なんだから。俺はタイプじゃなかったんじゃ。はいや、女子に言ってただろ。聞こえたんだよ。俺はタイプじゃないって言ったの。自分でもこのことを引きずってるのはかっこ悪いとは思ったが、浦田にもタイプじゃないって短歌を切っていたし、これは俺にとっては重要なことだ。聞かれてたか。リュウジとよく一緒にいたから、しょっちゅうからかわれるのが面倒で、ついさ。ついってなんだよ。俺は、これきっかけで鈴鹿のこと諦めたんだぞ。だって、きっと結婚は、親の決めた人とだと思ってたし。ついヒートアップしてしまった自分を即反省した。そうだった。卒業アルバムの、鈴鹿の半ば諦めたような顔が、その時の気持ちを語っていた。今の俺なら、分かっていたはずなのに、少し下を向いてしまった鈴鹿に謝ろうとした時だった。下を向きながら、ゆっくり口を開き、鈴鹿は地底から湧き出たような声で言った。そういうリュウジはどうなのよ。自分がモテてたこと、分かってなかったでしょ？俺が？それはない。鈴鹿、適当なこと言うなよ。心配だわ。こっちのセリフだ。何がよ。傍から見たら、修羅場のような言い合いに、少しギャラリーができてしまった。俺たちは走って逃げた。握り合った手が熱くて仕方なかった。人通りのないところまで来ると、俺たちは大声で笑ってしまった。そう。こんな日々が、こんな鈴鹿が、俺は大切なんだ。好きだ、鈴鹿。私もだよ、リュウジ。俺は少しかがみ、鈴鹿は少し背伸びをした。西日が少し暑かったが、俺たちは少しの間、その体勢のまま、二人で時を過ごした。1年後、森木製作所は規模を拡大し、いくつか子会社を持つまでになった。それでも社名を変えないのは、ものづくりの原点を忘れないようにする、社訓のようなものだ。工場のみんなは、まだまだ現役で張り切っている。親父も新人教育に熱心だ。親父もお父さんも孫可愛がりが過ぎるのが少し気になるが、そんなものなのかもしれない。そう。俺と鈴鹿は結婚し、子供が一人いる家族となった。海外とのやりとりもそうだが、前に取りまくった資格を活かし、俺は海外支援を行ったりもしている。その活動が、また信頼につながっているようで、嬉しい限りだ。浦田だが、社内分裂を起こし、規模を縮小せざるを得なくなった。風の噂だと、浦田の横暴さ、それを止められない重役への反乱が起きてしまったそうだ。浦田は、親の社長側へ残ったが、取引先はほとんどもう一方の方へ行ってしまったらしい。まさに崖っぷちだ。だが、俺は這い上がれることを知っている。奴がどうなっていくのかを見届けるつもりだ。リュウジ、パッキング終わった？おう、だいぶ慣れたもんだよ。子育て大変な時に一緒にいれなくて悪いな。俺が眉を下げながら言うと、鈴鹿はすっと抱きついた。何言ってんだか。リュウジは昔も今もずっと私のそばにいてくれるよ。鈴鹿もな。大きな泣き声がベビーベッドから聞こえて、俺たちは一緒に駆けつけた。お腹が空いたようだ。
たくさん食べてたくさん寝て、たくさん愛されて大きくなってほしい。その頃には、お前に伝えたい話がもっと増えているから。今でも忘れないこと。それは、俺には理不尽な土下座をしてでも守りたいものがあるということだ。自分をかなぐり捨ててでも守りたいものがある。自己を優先する今の時代には古臭いと言われるかもしれない。だが、人生の中で自分をかけられるものが一つくらいあってもいいんじゃないだろうか。そのためなら、己を投げ打てるものがあってもいいんじゃないだろうか。俺は思う。守るために堂々とそれができる人。それが超かっこいい人なんだって。